便りをいただきました。はい、面白いですよ。バス停ですが、バス停、はい、茨城の人海戦術さん、はい、イカサバスの停留所なんですが、はい、小田郡矢掛町には6単アレスケのお友達の6単ですか。それが残念ながらアレスケは見つかりませんね。アレスケいたらもうぜひ教えていただきたい。アレスケ連れて行っておいてきて。アビスパ福岡の選手も6単選手って言って、そうですか。妙に親近感がある。同じ人ですよ。いい、6つの単物の単に。いいですね。じゃあ今度アレスケと6単連れて行って記念撮影用に、今度その CM を撮ってラジオネーム山口二郎さん、紀州線なんですけどね、勝田郡小王町の勝間田駅、はあ、勝が3つもついて縁起が良い駅です。面白い。あ、駅名は勝間田駅住所を入れてですよ、うん、でも3つ入りますね。入りますね。勝田郡小王町の勝間田駅、勝が3つも入って縁起がいい、うん、なるほど、面白いな。勝間田っていう名前もなんか力強いですね。力強いですね。勝間田駅のことを書いてくださった方、はい、杉本マリアさん、はい、岡山では紀州線の勝間田駅とか有名ですよね、なるんですが、南独駅とすれば博美線のみなぎ、美しい袋、あ、美しい袋、うん、ね、それからまあこれは難しい駅ですけど、草津線の終着駅の杉駅とかですね、杉駅、紀変に一市植えるですね、紀勢線の早、難しい、高森に頬、吉子さんとかメルスですね、それから八品上で早で、朝が来るで、あっそう。あっそう。はい、あっそうって感じですね。そうなんです。でね、面白い。で、紀勢線の金姫、金のお姫様、なんてのもあるみたいですね。じゃあ、あの姫様と言いますと、はい、津山の姫様、はい、学生の頃よく利用していたのが、紀州線の三日月駅、小三日月。そんな可愛い名前があるんですか。駅前には三日月の日もあり、いつでも三日月が見られます。昼でも見えるわけですね。私あの住んでた、学生の時住んでた駅近くに恋学部駅、先生いましたけど、あの新見の恋学部ではなくて、佐川の恋じゃなくてちゃんとラブの恋でした。ラブの方ですね、はい、いや恋学部もいただいてる。あ、本当ですか。ちょっと後で紹介させていただきましょう、はい、それからですね、あとはですね、先ほどいただきましたみなぎ駅ですね。みなぎ駅を書いてくださったのは桃之助さん、やはりみなぎ美しい袋でいいですねと。で、博美線と言いますと清根っていう駅がありますね。はい、美しい音、これもね、清らかな音と書きますが、静かで、ほろやかな場所っぽいですねっていうことで。確かにいい名前ですね、清根、ね、いいですね。でカレンパパさんからも清根ってネタ抱いてるんですよ、はい、それからもみじくんさんからは赤穂線の日なせとかですね、博美線の備中幸次郎、うん、神様の代わりっていうね、幸次郎、それからカレンパパさんは笠岡の方ですので福山、福の山、うん、それから福塩線にそこから乗り換えますと神鍋、神の横でですね、カレンパパさんはなんと昨日が45歳のお誕生日です。で、誰もなんか言ってくれないんですって、はい、ご無理を申し上げますが、お二人でおめでとうと言ってほしいですとカレンパパさん、おめでとうございます、というお便りでした。お誕生日おめでとうございます。お誕生日おめでとうございます。いいですね、皆さん。あとはですね、ゼニバコ駅ってどうですか。なんかちょっとあのがめつい感じしますね。ゼニバコ駅って海外にあるんですけどね、ゼニバコ、電学クラブナンバー58番さん。ゼニバコってなんか、いかにもって感じでしょ。商人の感じがします。そうなんです。アンチメジャーさん、室蘭線の小金黄金駅、この駅もあるんですね。焼肉のタレみたいなフッサっていうのを送ってくださいました。あ、フッサ、フッサ、福が生きる、東京の方ですね。あのありますね、キャンプがあったんですね、米軍でね、フッサ、これはプーセンさん、プーセンさん、はい、風にまるでプー、プーセンさん、プーセンさん、フッサ、縁起の良い駅といういただいてます。福が生まれる、ね、あとはね、受験生に優しい駅、はい、まずいただいたのがレンガナンバー58番さんは学駅、これ有名ですね。徳島、そうです、徳島です、徳島です、はい、これはですね、私も思い出がありまして、
大学受験の時に入場券買ったんですよ、はい、当時は親分っていうところにあったんですが、はい、で電話しましてね、送ってもらって、まあ、お金払ったんですが、で5枚買ったんですよ、はい、で自分の1枚持ったといろんな友達にあげたんですね、はい、当時のうちの高校のマドンナが、はい、でですね、キコさんっていうねマドンナがその人にあげたら、その人は、はい、早々とお堅いの厄介に取ったんですが、私最後まで落ちまくって、人にあげるからよ、そんなの幸せを分けてしまいました。そうなんです、まあ、最後に笑うものが一番よく笑うっていうんですけど、最後まで笑えなかった。入場券を買って入学になるんですよね、学歴に。お裾分けしすぎて、あんまりいいことしたら、いいことがない時もあるんですね。そうですね、倉敷のバス停にやっとこっていうのがあるんです。何ですか、やっとこって。カタカナでやっとこってバス停があるんですけどね、最初聞いた時は冗談だと思ったっていう。へぇー、やっとこ。変な名前ですよね、こんな感じで ね、地図見てましたら、いろんな駅があるでしょう、ね、実に面白い駅があるんですが、さっきおっしゃっておられた恋学部、はい、花子がないとか、あ、生徒いただいてたんですね、メールで、ね、杉本マリアさん、杉本マリアさん行ってらっしゃるんですね、恋学部ね、私その隣の高野台に住んでます。そうなんですか。西武国分寺線っていう非常にローカルの線なんですけど、西武国分寺線、なるほど、はい、皆さんよくご存知ですね。杉本マリアさん乗られたのかな、その線に。なんか東京に行ってらっしゃいましたね。確かに、いや、なかなか西武国分寺線は乗らないと思います。乗らないですか。そうですか。長い駅名なんかもあるんですよ。長い駅、さっき何か見つけられたって言ってませんか。あの、今日小西さんがいっぱいあの地図の、駅名のばっかり載った地図なんですかね、これ。作品地図、これはね、JR 時刻表の、時刻表の地図なんだ。コピーをしてきたんですが、見せていただいていて、これ熊本県かな、はい、南阿蘇鉄道、はい、南阿蘇水の生まれる里白水高原っていう駅の名前があるんですよ。南阿蘇水の生まれる里白水高原駅、これ待ち合わせには使えないですよ。いませんね。岡山駅でねって言ったら簡単ですけど、南阿蘇水の生まれる里白水高原駅で会いましょうってちょっと言えないですね。喧嘩になりますよ、言ってる間に。確かに一番長い駅。そうなんですか。その上も阿蘇下田城ふれあい温泉 公園じゃないや駅って、また長い。長いですね。一番短いのは三重県の津ですね。そりゃそうですね、一文字で津。そうです、さっきのあの学駅っていうのも一文字ですが、はい、あとね、学門駅っていうのがありますね。そのままじゃないですか。門は当時話にゲートの門。あ、そうかそうか、うん、門が違うんだ。そうです、あの門田とかいう門ですね、はい、学門駅、これは紀州鉄道和歌山ですね、はい、あの御坊から出てる鉄道なんです。御坊、うん、おいしい匂いがしますね。そうか、ごぼうだって。そうか、そうか、ボンという字に坊さんの坊ですね。あ、おいしい駅ってのもありましたね。いや、それもまたやりましょう。おいしい駅とか、やせる駅なんてのもあってもいいかもしれない。私思ったんです、やせる駅ね、ちょっと探さないといけませんね、太る駅ありそうですよ、ね、だってこの学とか恋とかにまつわるのがあれば、やせる駅もあっても良さそうな気がします。じゃあちょっと皆さん探してください。ごぼう駅で、今受験シーズンですよね、はい、センター試験がね、はい、ありまして、これからですが、その学問駅っていうのは学の門ですね、はい、あとはね、ガムロ駅、学という字に文章の文、文学の文に道路の路、ガムロ駅、あ、カムロ駅か、カムロ 駅ね、これは南海電鉄の高野線、ここにあります。大正13年開業。南海電鉄ってどの辺走ってるんですか。大阪から南の方ですね。へえ。南海電鉄はですね、実はあの浜寺公園という駅があるんですけどね、はい、堺なんですけど、はい、これは東京駅なんかを設計した辰野金吾という人が作った木造の綺麗な駅がありましてね、はい、登録有形文化財になってるんですが、今度その辺りの路線が付け替えになるんですが、その駅は保存されるんですよね。で、南海にはなかなか面白い駅が、南海って難しい南海じゃなくて南の海の南海ですね。で、カムロ駅、ここもですね、学問の神様の菅原道真公を祀ったカムロ天満宮というのが近くにあるんですね。まんざらでもないわけですよね、カムロ駅。それから先ほどの金井駅って言いましたよね、はい、飯田線ですが、飯田市、長野県の飯田市
このかなえ駅、かなえって難しいんですが、あのかなえの継承、一生懸命の県に似てる感じの、そうですね、違うけど、うん、口でちょっと言うのは難しい、難しい、左右対称の字ですよ ね、 ね、それからね、学田駅、はい、学ぶに田んぼの建て、学田駅、これ北海道です、富良野線、また遠いです ね、 ね、これはご家族とかご親戚が行ってきて、チケットをあげないと、そうです、本人が行ってたらその間に勉強しろっていうことになりますから、そう、昔周りの方が行って、私の友達に、ね、面白いのを見ましてね、よく絵馬なんか書くじゃないですか、はい、それを見てね、あの、そんな暇があったら単語の一つでも覚えるとかって言ったやつがいるんですけどまあまあそれは、人は絶対単語なんか勉強してないで、先ほどのですね、学駅というのは今無人駅なんですけどね、はい、あの、四国の主要駅とかでその切符を売ってるんですよね、はい、それで5枚まとめて買ったらお守り袋に入れて合格祈願切符として使えると。5枚買ったらお守り袋がつくんですね、赤と青色ですか、こんなサービスもありましたり、5枚買わなきゃいけないんですね、そうですね、5枚で5円があるんです。学駅ですか、徳島の、はい、徳島線、徳島線なんですが、これは無人駅ですから駅では買えない。あ、そうか、お守り袋付きで5枚セット800円だそうです。5枚セットというところがちょっとあの商売してますね。そうですね、1枚でいいじゃないかという感じがするんですが5つ大学受けても大丈夫ということ。あ、そういうことか、そんなことはないか、本命から染め込みまで全部行けますよと。 ありがとうございます。